まず本日はお集まりいただきまして本当にどうもありがとうございます。私は神奈川から参りました、三振を歌三振やっておりますヒデと申します。よろしくお願いいたします。で私はまあ、ちょっと思いとしてなんで簡単に話させていただきますと、去年1年間ライブ活動もこうやらせていただいた中で、まあ、自分にこう矢印を向けたんですね。例えば歌が上手くなりたいとか楽しみたいとかね、自分の思いでこうやってたんですけども、ねまあ、年末ぐらいに、それで本当にいいのかなと、何かこう人のためにできないかなそういうことを考えまして、で、まあ、世の中のために歓迎をしていこうっていう題名を、まあ、年末に、まあ、仲のいいししちゃんって女の子ですねと2人でこう決めましてやっていこうという矢先に、元旦に能登、の地震がありまして、でその震災を見た時にもともとは子ども食堂とかねそういったことでやっていこうかっていうような話はしてたんですが、まずは能登だろうというところで、チャリティーコンサートを、神奈川の方でも3月31日で開くんですが、まずやっぱ現地に来てそれでやっていきたいっていうのはやっぱ思いましたので、ここに立っております。今日は本当にまずよろしくお願いいたします。やっぱりそのみんなでこう楽しむことで、このここにお金を落としてもらうことで、それでまた助かる方がいらっしゃるっていうのは一番こう素晴らしい、遠慮なく楽しんでいいんだよってことを含めながら、もちろん能登の方もいらっしゃいますか。能登の方っていうのは、あ、そうなんですね、わざわざありがとうございます。本当に、ね、大変な被害だと思いますけども、あと今配信ライブもやっておりますので、このライブを見てこう少しでもなんか元気になってもらったりとかね、こう何かを持って帰ってもらえればいいなと思いますので、楽しんでてください。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは今日一人目はエマノン君、ギター抱えて立ってる、まだ立ってない座ってるエマノン君は本当にまだ若い、20歳21になったばかりの男の子なんですけれども、歌は本当に聴いていただければ素晴らしいし、シンガーソングライターで1年半ほど前から自分で曲作曲作詞作曲しまして、私は大変な才能を感じて素敵だなと思って応援しているんですけれども、はい、そのエマノン君に早速聞いていただきたいと思います。よろしくお願いします。改めまして、はじめまして、エマノンです。この度は、はい、このチャリティーライブに集まっていただき誠にありがとうございます。最初はちょっと自分の持ち歌やるんですけど、結構、まあ、僕も、金沢で元旦に、まあ、震災で被災というかその地震に遭いまして、まあ、その時、まあ、僕はもうなんか自分のことで手いっぱいすぎて、そのチャリティーだとか、あとは被災地へ物資を届けなきゃみたいなことまでなんか全然頭回ってなかったんですよね。でそれでこういうライブに、呼んでいただいて、まあ、僕にできることってなんだろうなっていうのを考えて、やっぱりその特別なことは僕はできないけれど、その日常、そのこの震災が起こる前の日常を感じていただけたらなと思って、この曲を、まあ、そういう思いも込めてこの曲を書きましたんで聴いてほしいです。朝ぼらけという曲をやります。
サボらけ。新発の電車が走る。歌わせていただくんですけど、地球日散歩という曲をやります。
酒気帯び頼りない言葉が街を縫い合わせる両手を見つめれば浮き出る不安簡単に楽に手にしたんだ君の街では何でも揃う空を飛び交う電波が少し邪魔かな上昇下降エレベーター誰かさんの修正はエスカレーター不平不満はビルの壁に刻まれたままいつかは風化していく壊された自転車花をくすくるのは粘る荷の匂い無邪気な恋にはあの日の面影カラスの鳴き声に現実に戻される必死になって集めたカード今じゃどれもこれも全て向こういうご機嫌があったなんて聞いてない神経質で完璧主義な誰かさんの人生は不安定ポケットの中に入れたまんまのビスケットはもう孵化している靴底がすり減って浮いてに心もすり減ってのさ響き鳴る鐘はいいになるんですけど、これもちょっとカバーでなんかちょっと震災があったもんですから曲を作ろうかなと思ってたで、まあ朝ぼらけという曲も作ったんですけど、ちょっともう一曲作ろうかなとも思ってたんですよ。思ってたんですけど、ちょっといい曲を見つけてしまって、そうなんですよ。この曲がどうしてもちょっとこのライブで歌いたいなと思って、それでこの曲を。歌うことにしました。その浅川真希さんという方ご存知でしょうか。はいですよね。いやよかった。その三河出身で、そうそうそうなんですよね。そう三河出身で、あの名古屋で、あの戦前のブルースだったりフォークソングだったりを歌ってる方なんですよね。僕もすごい好きで最近めちゃくちゃあの聞いてます。ヘビロテというか何回も何回もプレイリストを聞いてるんですけど、でその中でもなんか
少年という曲をちょっと今回は歌って、次のあすこさんと、タミさんにつなげようかなと思います。では歌います。少年。です。私個人的にはちょっとオリジナル増やしてほしかった私何回も聴かせてもらってて、彼の作った曲ですごい大好きな曲何曲もあるので、なんでそれ入れてくれんみたいな感じで、まあ、でも今日は朝ぼだけ、はい、でそれは今日本当初めて聴いて素晴らしいなと思ったんで、それ聴かせてくれたから許す。ありがとうございます。ということで、すごい大変なこれからの才能と、ね、活躍を感じさせてくれるエマノンでした。皆さんも応援よろしくお願いいたします。ありがとうございます。エマノンでした。はい、お待たせしました。続きましてはですね、皆様が向かって、左手側、あすこさんですね。で、右手側、タミさんですね。2人で、はい、能登の語りと、あとはお三味線の、演目に入りたいと思いますので、大きな拍手をで、お願いください。お願いします。はい、演での三味線の民ですと、はい、語りのあすこでございます。はい、もともと演ねっていうこの名前なんですけれども、もともと本当に私はあすこさんと全然違う現場で1回だけお会いして、でその時にあすこさんはその現場で語りをしてました。で私は三味線弾いてくださいねって言って三味線してました。
でその出会いが多分2回ぐらいあったんですよね。でその後お互いにそこでお仕事いただくことがなくなって、お互いにそのソロで活動してたんですが、何かの表紙に、まあ、今時 SNS で皆さんつながったりすると思うんですが、 Facebook であすこさんがイラストがとてもお上手で、ご経歴を見るとデザイナーとかイラストレーターって書いてあることを見て、私がとても好きなこうナスとカボチャっていう歌があるんですが、なかなか昔の歌って分かりにくい中、ナスとカボチャっていう歌はすごく分かりやすくって、でその歌すごく好きなんですけど、さらにこれ多分絵にしてあったら子供たちでももっと分かりやすいよな、自分でこういうの描けたらいいなって思った時に、あすこさんが絵は簡単に描けますよみたいな投稿してらっしゃったんです。でそれで、あの気になる人は声かけてくださいねみたいなことを言うから、そこからメッセージして、こんな絵描けるようになりたいですってオファーしたら、なぜか知らないけど一緒にこう観光協会で何かやりませんかみたいなお声かけいただき、そこからまた新たにちゃんとしたユニットを組むっていうお話になり、でじゃああすことタミエのなんとかショーっていうのもなんか違うし、でなんかユニット名考えましょうってなった時に、じゃあどうするどうするって、で2人で考えながら、共通点なんだろう、女性だしそこそこおばさんだしどうしようとかって思いながら、でもちゃんとやることは真剣にやってるんだぞ、なんかいいな、ネーミングないから、ネーミング大事ですよねって言いながら、2人でああでもないこうでもないって言ってるうちに、語りもやっぱりこうあすこさんのこの独特のこう落ち着く音声でお伝えする、で私ももちろん三味線とか歌が音っていうことで、で本当にたまたまのご縁で結ばれて、その音が出来上がるのをまた皆さんにお伝えできればなって思って、縁でどうですって言ったら、じゃあそれで行こうかってあすこさんに OK をいただき、でその縁が始まりました。で最初本当はあのじゃあどうするどうするって言いながら、こんな感じで冊子も作ったりして、金沢の弟っていう音を2つ書いて、音と音っていうタイトルで、じゃあこうどんどん演目作っていこうかなんて言いながら、あの金沢弁の昔話と三味の音ちょっこし聞いていくましっていう、なんかこういうで、このパンフレットもあすこさん、あじゃあ分かったよ作るよとか言って、こう簡単にいろいろ作ってくれましたっていうのでやってたこともあります。ただまあ思い立って順番にやってるので、2人ともそうやりながらどんどん進化して、今はこう本当にコラボの仕方も違ってるんですが、今日はちょっと初心に戻って、で本当は一番最初お話の導入にこの金沢弁の昔話と三味の音ちょっこし聞いていくまし、これ七七七五になってます。皆さんドドイツって言葉聞いたことあります？ドドイツっていうのは七七七五でできてて、あのめでためでたの若松様よ、枝も栄えて葉も茂るとか、立てば芍薬座ればのたんとかも、あれも全部七七七五になってます。全部ドドイツとして当てはまるんですが、で、いつもそれをこう導入にやってるんですが、今日金沢弁の話じゃないですよね。金沢弁というか、まあ、あの能登のお話2つやるので、まあ、でも能登弁できないので金沢のイントネーションになるかと思いますが、で、はい、うん、今日じゃあ1個目この金沢弁の昔話と三味の音って言おうかなと思ったら、ちょっと違うよって言われたので、今日はあのご縁の音いう土屋で縁ねちょっこし聞いていくましというのをドドイツに乗せてからお伝えしたいと思います。ご縁の音いう土屋でねちょっこし聞いていくまし、の語りじゃなくてタミエの語りでいけるんじゃないって思うくらい、はいはい、なんですけれども、それではあの私は今日は能登の昔話を語りたいと思います。それでは雷の向こう入り、とんと昔あったと、能登は不下士郡柳田村に土左衛門という男がおった。ある日のこっちゃ、雨の降らん日が続いて、
山ん中の戸左衛門の田んぼはすっかり干上がってしもうた。このままでは稲が枯れて米が取れんくなってしまう。戸左衛門は天に向かって、神様どうか雨を降らせてくだされと一生懸命頼んだ。ほやけど一向に雨が降らん。戸左衛門はとうとう、誰でもよいから雨を降らして田んぼに水をいっぱいにしてくれたら、大事な息子を一人くれてやると大きな声ではなった。ほやけど雨は一向に降らなんだと。その日の夜、戸左衛門がしょんぼりと寝床に入ると、突然ゴロゴロと雷の音がした。戸左衛門がはっとすると、あいなしに雨がザーザー音を立てて降り出した。戸左衛門は大喜び。雨じゃ雨じゃ、これで田んぼは助かる、はあやれやれと安心してまた寝床に着こうとした時や、ドンドンドンと叩く音がする。こんな夜更けに一体誰じゃろう。戸左衛門が戸を開けると、頭のてっぺんに角を生やしたでっかい男が立っておった。戸左衛門は驚いて、どなた様でと聞くと、その男は、わしは雷じゃ。お前今日雨を降らして田んぼに水をいっぱいにしてくれたら、大事な息子を一人くれてやると言うたやろが、今日雨を降らして田んぼに水を張ったのはこのわしじゃと言う。戸左衛門は確かに自分がほう言うたことを思い出し青くなった。そして確かに言うたが、雷様では我が息子はとても間に合いませんでと断った。ほやけど雷は一向に引かず、いやあ構わん、息子を一人もらう。明日の朝、山の三本松の木の下に連れてこい、迎えに行くさけと言うと、闇の中に姿を消した。さあそれからが大騒動やった。カカは泣くし、アンサはアンサで、俺はこの家の跡取りじゃ、雷のとこへなぞ行くもんか、よそへ行くな大島と決まっておると言うて聞かん。すると気のいい小島、弟は、約束は約束じゃ、オラが行くと、小島が雷んとこに行くことになったと。あくる朝、戸左衛門は小島を連れて山の三本松へと向かった。途中、戸左衛門の田んぼを見ると、水が満々と張られて稲がシャンと立っておった。山の三本松に着くと、黒い雲がさっと降りてきて、小島をさらって雲の上まで登っていった。さて、雲の上に登った小島は、ふわふわと雲の上を歩いておった。すると雷が、よう来たな息子、今日からわしがお前の親父じゃ、頼んまいと言うと、見たこともないごっつを並べてもてなしてくれた。そして、わしゃ雷仕事を長い間やってきた、そろそろ後継ぎが欲しい、お前その仕事を手伝えと言う。そして古びたバチと太鼓ととっくりを出してきて、このとっくりをひっくり返すと、雲の下はザーザー雨が降るととっくりを逆さにして見せた。するととっくりからは水が堂々流れ出し、下界は土砂降りになった。それから古びたバチで太鼓を叩くと、ドロンドロンと雷の音がして、下界の人間たちはへそを押さえて逃げ回った。それから雷はどこからか角を一本出してきて、小島の頭にちょこんとつけた。おお、
なかなか似合うの。そこで小島は仕方なく雷修行に打ち込んだ。ほやけどしばらくすると下界が恋しゅうなってきた。その日も小島は雨を降らしながらひょっと雲の下を覗くと見たことのある家が見える。あ、この雲の下はおらとこの柳田の村じゃ。おとおか、この雨はおらが降らしとる雨やぞとわめきながら、おじまはとっくりを逆さにして振り回した。するととっくりからは水が堂々流れ出し、おじまの目からは涙がポロポロ流れた。ところがあんまり夢中でとっくりを振り回したせいか、涙で足元が見えなくなったせいか、おじまは雲の隙間から足を踏み外し真っ逆さまに落ちていった。おじまが落ちたところは深い川の中。気を失ったまま流されて川の淵の大木に引っかかっておったところを無乱主に助けられたのだと。おじまは無事に我が家へ帰り、おとおか、あんさは大喜びでおじまを迎えたんだと。さて、頭にあった角は落ちた拍子にもげたのか、川に流され沈んだか、とにかくなくなり、後には丸いハゲが残っておったということだ。けんけんぼっとり、なんばみそ。雷の婿入りというお話でした。ありがとうございます。はい、本当にもう最初はとりあえず組んだだけだったので語る歌う語る歌うでした。でそれからね、4年経って徐々にコラボ作品もあるんですが、今日は語る歌うのスタイルで基本いきたいと思っております。1曲目、私チラシにも掲載しておりました春はうれしやという曲です。ハウタではこの春はうれしやっていう歌結構よくあるのですが、はい、皆さんなかなかハウタって聞いたことないと思うんですが、三味線って結構ベベベンっていう感じとチントンシャンと浮かべる方いらっしゃると思う。ベベベンっていうのは多分津軽三味線で、私専門はこうどちらかというとチントンシャンの方の芸妓さんとかがやってるようなお座敷音楽、短い曲が多いです。今日はその中から春はうれしやという曲をご紹介させていただきたいと思います。たまたま最近うれしいというこの字が名字についてる方とご縁ができまして、その方に届けようと思って直撃じゃん、直撃じゃん。
折々の嬉しいことがいろいろあります。でこの歌ハウタっていうのは特徴がありまして、こう掛け言葉、普通にこうあの四季のことを歌ったりもするんですけども、あとそれぞれのこう女心とか男心を織り込んであったりする場合もあるんですが、それをこう掛け言葉にして表すことがあって、いろいろ話も聞くの花、話を聞くと秋の菊の花が掛けてあったりとか、ちょいっと私は気がもみじとか、気をもむともみじが掛けてあったりとか、か冬 あの歌詞なんかでもこう苦労知らずの銀世界ってなんとなくそのイメージでこ うまい具合にこう歌詞に織り込んであります。でこう2人で話しているうちに話も積もれば、話がこう積もってる間に外見たらどんどん雪も積もってました。でも2人でこうホットな気持ちになってちょいと溶けますこたつ中っていう、よくよく歌詞をゆっくり見るとまたこうあのホッとするいろいろな隠されてます。なので1回目聞いた時に、はあなんとなくいい歌ですねが、こう聞けば聞くほど、あ本当だ本当だが積もっていきますっていうのを今後楽しんでいただければいいと思ってます。ありがとうございました。はい、なんかね今日ここ数日ものすごく寒くて雪が降っちゃって、なんか春は遠いのかなって思うんですけども、今の曲聞くとね、あそうじゃなくて春夏秋冬それぞれにまた楽しめばいいんだっていう風にね改めて思いました。でもやっぱり暖かくなってほしいね。はい、はい、それでは次お話2つ目のお話は、あの引き砂の三女門のシリーズで、なんか能登にあの いろんな日本各地にキッチョムさんとか、あのその面白いヒーローみたいな人たちがいるんですが、能登には三女門っていうとんちものがいまして、その三女門シリーズで三女門とエンマ様っていうお話をしたいと思います。昔々能登の引き砂に三女門というとんちのきく面白い男が住んどったねと、ある時のこっちゃ三女門は徳川屋敷の一番風呂をいっぺん使うてみにゃしなれんこう思ったと。それには一本松の天狗から隠れ蓑を借りて着ていくに限るこう思うたさけ、一本松に出かけたと。三女門は木の下に来ると知らん顔してむしろ敷いて、知らん顔してサイコロを転がいて、竹ずっぽ竹筒のぞいて大声を張り上げたと。おお京が見える、大阪が見える、徳川屋敷の城が見える。すると天狗が木の股から顔抱いて、三女もほんまに見えるあかいやと聞くさけ、ほんまか嘘か見てみたもんでなけにゃわからんわいと答えてやるっちゅうと、ほんならわしにも見せてくれやと降りてきたと。三女もんはこりゃわしの大事なもんやさけ、ただで見せるっちゅうわけにはいかん、持っていかれたら大変やさけなちゅうた。すると天狗がほんならえっときこっと変えてくれやと隠れ蓑を出してきたと。三女もんは嬉しなさそうな顔して、ほんね頼むがならえっときだけやぞちゅうて、竹ずっぽとサイコロ手渡いて目当ての天狗の隠れ蓑をまんまと手に入れた。三女門はちょっと隠れ蓑を着て江戸へ走った。天狗が何も見えん竹ずっぽ覗いとる間に三女門は早徳川屋敷に着いたと。ちょうど前具合に一番風呂に間に合うた。三女門は隠れ蓑をかまどにかけて風呂へ入った。さすが徳川屋敷の一番風呂は気持ちがええ。三女門は鼻歌を歌うて風呂へ浸かった。もうこって思い残すことはない。
サンニョモンは満足して風呂から上がった。そして隠れ蓑を着たと。ところがかまどにかけたが悪かった。ちょうど股んとこが焦げ落ちておるじゃないかい。仕方がないさけ、サンニョモンは我がの股んとこにすす塗って風呂場を出たと。こうすっと奥の方から歌声がすっさけ、行ってみるっちゅうと、お姫様のご祝儀の最中やと。見たこともないごっつぁが並んどるもんで、サンニョモンは片っ端からお客の御膳をつまんで食い歩いたと。このうちお客が騒ぎ抱いて、おい、わしのおかずないがいや。おい、あれみーま、おっかしなもんがぶらぶら下がってあちこち飛んどるぞいや。ほんまやおかしな。おい、みんなして挟み撃ちして捕まえんかいやっちゅうてぼっかけ出したと。サンニョモンは一生懸命逃げたけれども、とうとう捕まってお殿様の前に引き出されたと。お殿様は怒ったのなんの、我みたいなもんな地獄行きじゃっちゅうてサンニョモンの首をはねてしもたと。さて、サンニョモンが地獄行きか極楽行きか、それを決めなさるのが地獄においでる閻魔様へと。閻魔様はサンニョモンを呼んで裁きを始めた。お前がサンニョモンか。ええ、引き砂のサンニョモンでご実際。お前の罪は重いぞ。覚悟してきたかい。ええ、そりゃもう。ほやろな。わけどもサンニョモンや。お前は面白い男と聞いとるが、ちょっこしやってみせりゃ罪を軽せんでもないぞ。サンニョモンはこれを聞いてにっこりした。そしてこれから面白いことしてみせるっちゅうて、閻魔様から立派な衣装と冠を借りて自分が来た。そして我がの汚い着物を閻魔様に着せてから大声を張り上げたと。皆の者、早く出てこい。すると隣の部屋から家来の地獄の鬼どもがどやどや入ってきた。閻魔様の格好したサンニョモンは言うたと。これ皆の者、こいつは能登引き砂のサンニョモンと言うて大罪を犯したやっちゃ。ちゃっと釜ん中放り込め、と言うたと。閻魔様ははじめはニコニコ笑うて見とったけれども、家来どもが本気になって自分を担ぎ上げっさけ、バカ者、わしこそ本物の閻魔だよじゃって怒鳴ったと。ほんでも家来どもはやめんさかいに、サンニョモンなんとか言い訳してくれんかいと頼んだと。ほやけどサンニョモンは知らん顔して、さあちゃっちゃと釜ん中放り込めと追い立てたと。ほやさけ家来どもは、へいへいちゅうて閻魔様を担いでたと。来たって家来どもがどやどや戻ってきて、閻魔大王様、このサンニョモンと来たらあんまし太りすぎとるもんで、地獄の釜の底は割れてしもたぞね、と言った。サンニョモンは本物の閻魔様を呼んで、こーれサンニョモン、お前なんちゅう面倒なやっちゃ。地獄へ来てまで罰当たりなことしでかすなや。お前、これから能登の中井の国田様んとこ行ってこい。中井は天下に知られた絵文字の在所じゃ。さあちゃっと行ってこいや、と追い立てたと。閻魔様は、今はこれまでと諦めたのやろ。でっかい釜を担いで、絵文字の在所、ごめんなさい、中井へ出かけたと。長いことかかってやっと中井の在所に入るっちゅうと、在所の入り口に地蔵様がおらして、おやおや、閻魔様じゃあござんせんか。こんねえでっかい釜を数がしゃって、一体どんなご用でご人すと引き止めるさけ、閻魔様が訳を話して聞かせるっちゅうと、そりゃお気の毒に、国田様へならご案内いたしましょうちゅうて手を引いてくれたと。
塀から直行し行くっちゅうと、今度は観音様がおらして、訳を聞くさけ、訳を話して聞かせるっちゅうと、観音様も気の毒がって、ほんなら、あたしも、一肌脱がいてもろわいねっちゅうて、道案内に立ってくれたと。こんなわけで、閻魔様が、地蔵様と観音様に手を引かれて、国田様の屋敷に着いたと。国田様、おらしてかいね。門口から声をかけるっちゅうと、国田様が出てきたと。おやおそろいで、こりゃまた一体どんな御用でご人すっと、びっくりした顔なさるさけ、地蔵様が閻魔様に口添えして、実は、こういうわけやさけ、この地獄の釜に、いかけをしてくださっしゃ。というと、国田様は、そりゃあ構わんが、代金はどうやって払うて腐るかのうて聞いたと。すると観音様が、代金のことは、賽銭も上がることやし、おいおいとなさしてもろがにして、どうか頼んまいね、と横から頼んだと。そしたら、国田様は、どう返事したと思う？おまんちゃ、そんなまいこと言うけども、そりゃ世間に通らんぞか。世間じゃねえ。借りるときの地蔵顔、なすときの閻魔顔、あとは尻くえ観音ちゅうてござるじょね。さあ、嫌じゃ嫌じゃ。国田様はこう言うて、門を閉めてしまったと。地獄に釜がのうなったのは、こうしてやと。はい、能登のお話でした。ありがとうございます。神子、バトンタッチ。足ぶつけたら足崩していただいて、楽にしてじゃないと最後まで持ちませんよ。そう、私こう、ね、こう和楽器とかやってて、とにかく和楽器って なんか堅苦しいイメージとかよく言われて、皆さんこう正座でシャキンとか聞いてくださるんですけど、和んでください、楽しんでください。和楽器って和む楽しい道具って書くので、本当に和んで楽しいことを大事にしてやっていきたいと思いますって私山ほど言ってます。っていうか多分あんまり言ってないんですけど、山ほどあっちにこっちに伝わってると思ってます。今日もそのつもりでやります。で今日は七を恋模様っていう歌、はい、これたまたま出会った方で、お三味線でまた違う歌沢っていうジャンルがあるんですけど、その歌沢をされてる方がこんな歌詞作ったんだよねって、タミちゃんちょっとこれ曲作ってくれないって言われて、それまで替え歌は作ったこと、もともとあるものに金沢の歌詞を当て込んで金沢のっていう風に替え歌を作ったことあったんですが、自分で作曲はしたことなかったんです。ただあ、じゃあやってみますって言って、なんとなくこんな感じでいいですか、もうちょっとなんか直してもいいかなって思いながら、でもこの先このまま進めていいですかねって言ったら、それが気づいたらもう夜に出てましたっていう歌なんですが、なんかこう歌と語りとが混じったような歌です。はい、で今日は能登支援ということで、本当に能登の七尾の情景が浮かぶように、先ほどは春夏秋冬だったんですが、これは3代目までありまして、雪月花で雪のイメージと月のイメージと春のイメージ、はい、3番まであるのでお聴きください。
元は優しいな土までも恋の行方を誰が知ろう月の七尾やみそぎ川の宝刀にでか山揺れるさつきの空に恋しお前と祝い酒のとは優しいやつちまでも恋の行方を知ろう花の七尾や小丸山地へゆかりの城跡に恋しいお前と花見に酒のとは優しいやつちまでも恋の行方を誰が知ろう時は、和倉温泉 の、 あの観光列車とかありますよね。あれが着くのに合わせてあの和倉のホームでやらせていただいたりとかしてました。で本当にその時にこう和倉の方がたまたま聞いてくださってて、で、こちらにあのアスコさんと一緒に、ね、あの和倉って どこの方でしたっけ、能登の方をお招きしてなんかイベントをたまたました時にあちょうどこんな歌あるんですって言ってご紹介したら、そのホームで聞いてくださってた方がたまたまその中にいらっしゃって、うん、私この歌聞いたことあるんです、知ってるんですなんかすごい言われて、めったにやってないのにそんなピンポイントのご縁でつながることもあるんだなって。で、まあ、その方がすごいなんかやっぱり能登のことを分かって多分作ってらっしゃる方がまた聞く側も分かって聞いていただいたのか、私自体あんまり、そうかって思いながらこうやってるうちにだんだん染み込んでったんですけども、やっぱり聞く人が聞くと、あ、のと私のところの歌ってすごいなんか喜んでくださってるのがとても印象的でした。はい、でなんとか本当にこれをまたちょっと広めていけたらなと思ってます。ありがとうございます。はい、でここからは、はい、先ほどあすこさんの歌がいくつか続いたので私がもう一曲ということになりましたが、せっかくなので皆さんあちらにスタンバイしているあすこさん、あすこさん実は休憩しに行ったわけではございません。実はこの私の大好きな歌、本当に歌だけでも結構分かりやすい歌なのですが、私の念願の紙芝居をあすこさんが作ってくれました。はい、ちょっと遠い方は見にくいかと思うんですが、その辺は後からゆっくりご覧ください。今日はあの雰囲気だけお楽しみいただければ。ちょっとゆっくりめでお願いします。はい、うまく真っ暮れる自信がありません。本当に、まあ、歌だけでも分かりやすい歌なんです。なんですが、さらに分かりやすくなると思うので聞いてください。ゆっくりめになっていいんですか。はい。いいんでしょう。そのままでいいので。はい。はい。OK です。はい。ナスとカボチャ。ナスとカボチャの喧嘩が
うざるかぼちゃ、もとよりいたずらものだよ。長い手を出しナスの木に絡みつき、そこでナス目が黒くなって腹を立て、そこで犬顔仲裁に入り、これさ待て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 、かぼちゃ色が黒いとて背が低いとて、ナスの木は地主だよ。おらやそなたは棚上がり身分、人の地面へ入るのは無理じゃないか。こりゃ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 、奥州街道でかぼちゃのつるめが接近倒して、大家は怒るし大工は喜ぶ、高価の手間ぞ、おやおやどうするどうする、うん面白や。してくうちに、ナスビがこうちゃんとこう添えに沿って立ってるのをバタンって倒した勢いで、ずっと昔は多分畑の横にトイレ、接近ってトイレらしいんです、トイレまで倒しちゃったと。そのぐらいの勢力でこうやってあの喧嘩してって、接近ってわからないじゃないですか何とかし、途中なんかナスとかぼちゃが喧嘩して夕顔がなんかあ仲裁に来たんだぐらいは想定できても、なんか接近って何とかって思うと、こういう風に絵があって、あなんかトイレ倒したっぽいぞとか、ちょっとずつ分かってくるとかっていうのがあるかなと思って、分かりました なんとなくでも言われてから5年経ってやっとできたんで、そうそう変えてって言われてから、最初変えてって言ってからつながったのにね、そうそう待ちの合図が来たので、はいはい、というわけではい、そろそろエンネのもう出た、あ、じゃあタムちゃん最後の曲でもう一曲やっていいの、やっていいのとかはい、じゃあせっかくなんで、その最初の子にやってた金沢の歌にしようかな、大野の歌にしようかな、金沢にしますか、私大野好き、大野好き、あ、じゃあ大野の出身なので、大野の出身で、今度うちのおじいさんが作詞した曲、うちのおじいさんが作詞して12番まであるんですが、12番も歌えないので2番か3番ぐらいまで、でちなみに飯田慶応さんという方が作曲してくださったのを、うちのおばあちゃんが三味線の手をつけました。大野町の昔の風景を歌った歌です。今でこそ金沢港があるんですが、昔は北前船とかがこうあってっていう昔のを思い出したの。Oh, no.
私の心千里沖でも嵐の夜でもいつも届くよ西のそばいつも届くよ西のそば後半に入りたいと思います。はい、ヒデさんよろしくお願いします。はるばる来たぜ、神奈川よろしくお願いします。はい、どうも初めましての方が多いんですけども、今日はよろしくお願いします。神奈川から参りましたヒデと申します。よろしくお願いします。で、向かって、右手側に、おりますのが真帆さんといいまして、ね、こちらも東京から、今日の朝の夜行バスで来てくれました。はい、はい、で、仕事の関係もあってギリギリ来れるかどうか分からなかったので、一昨日に連絡をもらって夜行バス取ったから行くという流れで、このキーボードで加わってまいりますのでよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。で、まず最初にちょっと先ほどもお礼を申し上げたんですが、まずこの場所のセッティングであったりとかね、この場所をお借りしていること、集まってくれた皆様、本当にこの度は本当にありがとうございます。やっぱり楽しむことで、人が助かる、こういったことが一番最高だと思いますので、遠慮なく楽しんでみんなで、やっていきましょう。よろしくお願いいたします。はい、では1曲目、沖縄の有名な民謡で阿蘇大ユンタという歌をやらせていただきます。これもしご存知の方いらっしゃいましたら、お囃子の言葉もぜひぜひよかったらよろしくお願いいたします。では聴いてください、阿蘇大ユンタ。Thank you.
しかは良いとこ一度は面相でおいさあよい一度と言わずに何度も面相でまた始めちんざら神様よいやよろしくお願いいたします。で続きましての歌はですね、満月の夢という歌をやらせていただいています。これは1995年の時に、ソウルフロアユニオンさんという方が、阪神淡路大震災の時に、この歌を作って、拡声器を持ってこの歌を歌って回ったっていう、ね、歴史がありまして、311の時にもこの歌をたくさん歌われましたし、この能登のやっぱりこの震災があったことも含めて、この歌を歌いたいなというふうに思いまして、この歌を選びました。なんか真帆さん喋る？私は兵庫県出身なので、阪神淡路大震災は高校生で経験してるんだ。そうですね。まあ、幸い家には被害とかはなかったんです。ああ、そうなんだ。もう20何年前だよね、確かに。ね、平成7年。うん。ね、本当に古い、ね、その時にじゃあいたの、そこには。いたいた。ああ、そうなんだ。すごいね。寝てましたけど。寝てたんだ。あれも正月気分が抜けきらない1月17日ですね。そうですね。はい、なんか満月だったらしいんです、その時は。うん、極めて元旦になりましたから、今回。あ、そうですよね、ちょっとね、本当びっくりしましたよね、本当に。そうですね、元旦の時に地震があって、あと羽田でまた火事があってみたいなね、この日本はどうなってしまうんだってこう思わせるような1年のスタートではありましたけど、まあ、みんなで心を合わせて楽しく生きていきましょう。はい、で満月の夢聞いてください。
いただくんですけども、これ私横浜の上岡というところに住んでまして、そこの、ま、駅前っていうのは結構こう、ま、ちょっと都会だったりとかするんですけど、ちょっとその駅を離れると川があったり山があったり、タヌキがいたりとかね、結構田舎な、はい、一面があるんですけど、その地元を歌った歌です。もし横浜の方に遊びに来ることがいらっあの方いらっしゃいましたら、ぜひご案内しますんで、あんまなんもないですけど、楽しいの皆さんいっぱいありますんで、ぜひぜひ一緒に焼き鳥も食べましょう。焼き鳥をして、焼き鳥が美味しいですね。こんだけ歌の説明をして、顔の説明もして、タヌキの説明もして、焼き鳥をしていきます。はい、一緒に食べに行きましょう。で、まあ、そういう中でこれは私の地元で今これ歌ってますけども、それぞれ皆さんの心にも地元があって、能登の方もいらっしゃって、配信で見た方もいらっしゃって、それぞれの地元を思い浮かべながら聴いてもらえればというふうに思いますので、お願いいたします。僕らの街。あ、なんか魔法さん喋る。大丈夫。いつも言われるんだよね、一緒にやる人にね、このタイミングで聴くなと。もう歌だろう今のはという話ですね。はい、僕らの街聴いてください。小高い丘にぽかぽかの
ように心せわしと建てられた家遠くには何度も出演者全員出ていただいて、みんなでセッションタイム入りますので一曲だけやらせてもらいます。タミさんよろしくお願いします。ゆきさん、はい、ちなみに今日はタミさんと私初めて会いましてですね、はい、初めての会った上で初めてのセッションというところです、はいはい、では続きましての歌、みんなではですね上を向いて歩こうという歌をやらせていただいています。よろしくお願いいたします。いいのかな、じゃあ入ってて、なんか、タミさんなんか喋りますか、よかったら。ちょっと始まるときに、そういうのね。まだ始まる前。じゃあ、歌入っちゃって大丈夫ですか。上向いて歩こう。I'm not afraid.
きながら歩く一人ぼっちの夜聞いてください。ありがとうございます。